今回ね、2回目になるんですけども、板金修理購入ありがとうございました。で、どんな風になってたんでしたかね。ここら辺ですね。はい。ざーっと。はいはい。塗装も剥げて。はいはい。仕上がりの方は十分満足いただけましたね。はいはい。あと、セーフと、どんな風な印象で思われてますでしょうか。すごく丁寧で、はい、安く仕上げてもらって嬉しく思ってます。ありがとうございます。じゃあまたね、タイヤとか車検とかね、何でも言っていただけたらと思います。はい、ありがとうございました。はい。